清水文香はどうなるんですか。清水文香も、実は清水文香も今粛清されたんですよね。え、あの親父とさ、はい、この思い出とかあんの。思い出はですねいや、いろいろあるんですけれども、まあとにかくですね、まあなんというか、すごく、まあ彼はですね、コミュニケーションがすごく苦手だったので、まあ一方的になんかこれがいいだろうみたいなことを押し付けてくることが多くて、その一番象徴的なのが、あの清水文香、ご存知ですか。あ、はいはい、そう、清水文香の出家騒動ってあったじゃないですか。 ありましたね。僕と結婚させるっていう目的で引き抜いたんですよ。そう、当時東京グールとか暗黒女子とか、まあ、あれ、まあ、6年前ぐらいですかね、やってる時に、その清水さんもともと信者さんだったんですよ。親御さんが信者さんで、まあ、そうだね、はい、まあ、でそれで、当時僕幸福の科学の宣言よしこ、はい、宣言よしこっていう名前になって、そう、あれは流行的にはこれバズるネタやろって思って、あの清水文香引き抜いてきて、で長男のひろしと結婚させたらこれめっちゃバズるだろうって思って、これ間違いないって思ってやって引き抜いてきたんですけど、うん、あのそれ僕に相談なくやったんですよね。ひろし、あの文香ちゃんと結婚しな、もう決めたから、いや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 みたいな、戦国大名のその政略結婚じゃないんだからみたいな感じで、僕それ断ったんです。嫌ですと。文香嫌だった。嫌ですと。僕バツイチなので、ちょっとバツイチです、バツイチです。もう文香とその結婚を迫られる前に、前に一回もう結婚離婚で子供も一人。超面白いねそうなんですよ。いいじゃん。だって清水文香ダメなの。嫌なの。いや、ちょっとまあ2回目はちょっとなんかね、罰になるのはきついなっていうのと、あと、もう罰に前提やん。いや、あと結構その、まあ、お酒を飲んで暴れちゃうみたいなところがあって、で、夜になると酔っ払って暴れてキーってなってテレビをぶっ壊して、で幸福の科学の総務部の職員さんがもうしくしく泣いてて、テレビ高いからテレビだけはやめてほしいんだよ、あれ25万円だからね、他のはいいよ、他の食器とかはいいけどテレビだけはやめてほしいんだみたいな感じで総務部の職員が泣いててみたいなっていう話を聞いてたんで、ちょっと無理だなって思って。あ、そういう人ね。そう、だからちょっとごめんなさい、2回目だしちょっと無理ですって言って断ったら、劉邦激怒しちゃって、ふざけんな人、こんなバズレター逃すのかと、お前は何も分かってないって言って、もそこから仕事干されてっていう、まあ、そこから独立に至るんですけども。あ、清水文香きっかけなんだ。あれは結構でかかったですね。なるほどね。でもいいじゃん別にさ結婚、まあそうか、大変だな。いやちょっとね、やっぱバツイチで結構1回目の離婚の時にだいぶダメージを食らったので、なんでそんなダメージを。まあ、その大学の後輩と結婚したんですけども、当時24歳で、向こうが21歳で、まあそのまあ、子供ができてしまいまして、まあ、で当時私清水建設っていう会社ので働いてて、まあ、結構福利厚生とかちゃんとしてたので、まあなんとかなるだろうって思って結婚したんですけども、まあその働き、ちょっとやばい、同席1万超えた。おお、ありがとうございます、ありがとうございます。すげえな君数字持ってる、ね、いやありがとうございます。あ、嬉しいです、ありがとうございます。それで、まあちょっと清水建設1年目で、あ、教団は一方的に惚れて振られたと言ってますね違う違うで全部嘘、全部嘘、全部嘘で、まあ、子供生まれたんですけど、やっぱね、元嫁が結局子供持ってっちゃったんですよね。まあ、基本的に親権ってなかなか男親は取れないですから、あ、まあ、半年ぐらい取れなかったです。半年ぐらい争ったんですけど、結局ダメでした。そういうのはすごいね。俺なんかさ、子供別にいらないからさ、普通に元嫁が持ってって。あ、本当ですか。全然何の後腐れもなく。お子さんいらっしゃるんでしょ。18年分あの養育費払って。あ、そうなんですね、はい、ついに終わりましたついに終わりました。あ、今じゃあ18歳ってことですか。違う、そうじゃなくて、もう20歳超えて、もう今23歳だから、はい、あ、そうなんですね、うん、なるほどなるほど、すごいでしょ。ちゃんと、うん、ちゃんと払ってますよ。清水文香はどうなるんですか。清水文香も、実は清水文香も今粛清されたんですよね。あの芸能部門のリーダーみたいな感じになってたんですけど。え、マジで。あ、最近粛清されて、なんか干されてるみたいなんですよね。なんで粛清されたの。まあ、もともとそもそも僕と結婚させるために連れてきたみたいなところがあったんで。確かに。僕がもう教団の外に出ちゃったり、あんまり使い道がないんですよね、正直。ああ、なるほど。で、まあ、あとテレビ壊しちゃったりとかするんで、じゃあやっぱもそもそも扱いづらいんでさっきテレビ壊そう、テレビ壊しちゃうから、だからちょっともう抱えきれなくなっちゃったのかなっていう。ああ、なるほどね。テレビはどこで壊すわけ、はい、なんかその宿舎みたいなのがあるの。あの、まあ、職員寮みたいな、まあ、あって、それ、まあ、基本的に清水さんが住んでたマンションとかって、一応、まあ、その職員宿舎みたいな扱い、清水美香って職員の立場を持ってるんで、なんで、あの、全部経費なんですよ。経費で買ってるテレビを壊すから、あの、総務部の職員さんが本当にやめてって言って。ああ、なかなか面白いね。
いやいやいや。